列車所有の火星横断列車ブラック・テイルは新開発の AC パーツを輸送中で緑地下地帯にあるスキャパレリ列車ターミナルで補給を行う予定です施設は防衛機構を持たないため補給中に狙われる可能性が非常に高く護衛戦力の投入が不可欠と判断しましたそこで列車の護衛任務を依頼します 駆動部である戦闘車両の保護を最優先とします列車が当地を離脱するまでの間敵勢力の攻撃から守ってくださいよろしくお願いいたします目標地点に到達これより地上へ投下する メインシステム戦闘モード起動します敵はどこから来てもおかしくありません万全を期してください 間もなく到着する造園を確認レイブンですランカー AC カタストロファーを確認直ちに迎撃してくださいただし列車護衛が最優先ということを忘れないように。 こちらブラックテイル補給が完了したこれより発射する。 こちら、ブラックテイル。戦闘領域より一脱した。協力に感謝する。作戦目標クリア。システム通常モードに移行します。